そっか。そうみんなそういうなんか因果関係のそう。どうですか、売上的には人気的にはこちらの方がこちらの可能性あるよ。そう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 。どうしたらいいですかね。そう偉い一個。その考え方なんで、例えば僕さっき言ってたように、マンションとかそうそうそう。事務所、そうだ一個。知れてるじゃないですか。逆に何のかで言うと、本当家賃400万円、そっちを狙うっていうのでもいいですし、それからとりあえず10万ぐらいの額で回すのかっていうのは、どっちか。それ一個。